先週17日から6日間、都内目黒区の目黒区美術館区民ギャラリーにて、バイブランドアートミニストリーズ主催の B&A 美術展が4年ぶりに再開しました。そのテーマは、ウィズ再び、これまでとこれからです。4年間振り返ると、やっぱりコロナ感染だけじゃなくて、戦争によって、大きな傷を私たち共に受けてますね。ですからそれを顧みるとともに、私たちクリスチャンに与えられている神様と共に歩むという、その恵みをもっともっと覚えながら、絵を描くこと、また生活すること、それを目指して歩んでいきたいという思いで、今回展覧会を開催いたしました。初日のこの日はオープニングセレモニーが持たれ、町田氏はご覧になる神と題し、創世記1章31節からメッセージを語りました。この自然界を創造された神はそれを非常に良かったと評価されました。この良かったという単語はヘブル語で美しいという意味だそうです。神様は創世記の時から美の世界を作られたんです。ですから私たちは美術が本当に大好きな人たちにとっては、聖書は私たちの味方です。神様そのものが美を創造されるお方であり、そして美を評価されるお方であります。その神様は今日私たちの完成した作品をもご覧になります。目に見える美の世界を表現したこれら作品をご覧になる方々も、目に見えない美であるお方を見ることができ、またその方がいつも共にいてくださることを知ることができますようにと、今回の美術展への思いを語りました。この日は東京キリスト教大学名誉教授の稲垣久和氏も駆けつけ挨拶をし、最後は顧問を務める姫正雄氏が祈りを導きました。その後は参加アーティストによる作品紹介がありました。それでは今回53名の参加アーティストのうち、来場していた35名の解説から、時間の許す限り一気にお届けします。静けさの中に神様は語ってくださるということを思って書きました。こういう子供が一人でね、絵を描けるような平和な時代、平和な御国がイスラエルに訪れますように、そういう願いを持って書きました。この例え話を読んだ時に、あ、私は前より子羊だったのが、イエス様が見つけてくださって、私をきちんと生きていけるように祝福の中に置いてくださったのだなという感謝が湧いて湧いて なりませんでした。ベネチアのカーニバルに行きました。その時ですね、このようなハートのたくさんついた、もう愛がいっぱいの仮装している方に出会いました。でこの時の印象がとっても強くて、これはアメリカで社会的企業をやっている時に、貧しいティーンママたちのための企業を私がやっていて、その時にもう心が折れるような日が続いた時に、たまたまうちのサボテンに花が咲いていて、本当にこのガールズたちにも悲しみで誰のストーリーも終わらないんだよっていう覚えているために書きました。私たちは神様の前に一人一人土の器だと思うんですけど、なんか自分を考えるといっぱい穴が開いててダメだなって思って、なんとか自分でその穴を塞ごうって頑張ったりするんですけど、でも神様の前に穴があるからこそ、そこから聖霊様の水が流れていくっていう、その穴さえも自分たち、私の欠けさえも神様は使ってくださるっていうことを考えたときにすごく嬉しくなって、僕が一番絵を描くときに意識しているのは光ですね。光、御言葉を伝えるために描きました。ヨハネの黙示録はとか予言ですからね、わからない言葉いっぱいあるんです。ですからそれがわかるようにイラストで描して、なるべく理解していただけるように描きました。ウクライナの支援の時にノーレイン、ノーレインボーっていう言葉を友達からもらいまして、そういう悲しみの後に虹が出たらいいなっていう思いで書かせていただきました。命の言葉社に絵本大賞というのがあって、それに出品して賞をいただいて絵本になったものの原画を展示しています。お腹と尻尾が玉ねぎです。顔は人参です。くちばしはオクラです。目玉もオクラです。2種類で、足はピーマンです。自分の絵は
イメージが浮かんでくるんで、それを描いてる感じですね。まあ、街を歩いてて空からなんか象が降ってきたら面白いなと思ったの でこの辺も虫が好きなんで、ちょっとオリジナルの虫を描いてみたって感じですね。十字架なんです。でこれ光がなくなるとほとんどわからないんですよね。ところが後ろに光が来るとその色がはっきり見える。イエス・キリストが私たちを照らしてくださったら、私たちは自分が本来神様から与えられている賜物、それが出てくるんじゃないかな。それもし分からないで生きていたら、おそらく何色かも分からないような自分。でも後ろからイエス様に照らしていただいたら、あ、自分ってこんなのかもしれない、他の人から見えている。だからそういう私たちは賜物をいただいているんじゃないかな。まだまだ多くの作品がある中、一部しか紹介できず心苦しいですが、メンバーの過去の作品が見られるオンラインギャラリーが YouTube で公開されていますので、こちらもぜひお楽しみください。さて、今回来場された方々、作品を鑑賞しながら思い思いにキリストの臨在を感じていました。やっぱり十字架がちょっと印象に残りましたね。今争いが起こってる中でね、やっぱり一番、私たちにはどうしようもできないような無力を覚えますけど、まあ本当に神様は平和の神なんで、必ず、まあ、その解決の知恵なり導きを、与えてくださると。I really am happy to see all of the art around here. I think that it's very encouraging to see how God's people can express His work in their lives and His beauty in a way that creates beauty. I think that God is the God of beauty. So to see His people making art is to see them reflecting Him.その円を見ながら、ちょっとこう離れたところでこう人が歩く小さな音とか話し声とかっていうのが、実はそのなんていうかな、絵の中にある社会の鼓動みたいなものとなんかこうね、想起してリンクして、絵が余計こう生き生きリアルに見える効果があるんだなってことに、まあこんなこと初めて思いましたけど、そういう今まであんま気づかなかったね、リアルのまあ見ることの良さっていうのがなんか今日すごく感じられましたね。恐れや不安がつきまとう昨今、しかしどんな時も共にいてくださる方が平安をもたらすと確信できる今年の B&A 美術展 WITH 再び、これまでとこれからでした。